朝ですね、少し、空気もね、硬いので、テーブルで、自己紹介していただきたいなと思うんですけども。で今日はちょっとマーケティングの話なので、イノベーションね、新しい製品やサービスをどう作っていくのかという話は今日はしないんですけども、よくそのイノベーション、新しい価値を作るという話をすると、こんな質問もいただくんですね。今結構市場がもう飽和しているので、新しい価値ってなかなか作れないんじゃないですか。作るの難しくないですかっていう質問を受けるんですけども、我々がですね、気づいていないものっていうのはかなりまだあるっていう考え方なんですね、イノベーション。お客様はなぜ、自社の商品を買うのか。それはベネフィットがあるからということなんです。見込み顧客はあなたの商品を買おうとします。その時に特徴ですね、特徴とか優位性は頭には入れるんですけども、それが買う理由には実はなってないんですね。買うのはこのベネフィット、何が得られる、あるいは何がなくなる、どう良くなる、こういうのが分かると、それを買ってみようというふうに思うんです。例えば何で選んでいただいたんですかみたいな。で例えば我々としてはこういう、ね、ものがいいと思って選んでいただいたと思うんですけどって言って、なんとなく聞いてみる。でもしかしたらですね、いやそうじゃなくて、ただ単に近いからだよとか、そういうのもあるかもしれないわけです。そういう立地的なもので選んだみたいなのもあるかもしれないし、いや誰かさんの紹介だからね、断れなくてっていうのもあるかもしれない。なのでこちらが考えることとクライアントさん、お客さんの本音っていうところは必ずしも一致しないところがあります。なのでそこも、ね、可能であればリサーチしていくのが実際ただ自分たちとしてはこういうものだっていうことは打ち出せてないとそれ自体も伝わらないので、自社としてこういうベネフィットがあるということを、言えるようにしておくといいかなと思います。違う視点からですね、マーケティングについてお話ししたいんですけども、マーケティングは、誰に必要か。以前こういう質問を受けたことがあるんですね。マーケティングってやっぱ経営者とか営業の人には必要ですけども、私事務なのでマーケティング特にいらないんじゃないですかっていうふうに質問を受けたことがあるんですね。でそれについてその時に私が話したことをお話ししたいと思うんですけども、結論から言うとですね、全員マーケティングは必要です。電子的